あとね、色を作ったりね。
資材っていうのがどんどんこうアルミとか樹脂とかそういうものになってるから、どうしても仕事っていうのが減ってきちゃってて、違う資材でやってたものをステンレス変われるように研磨技術っていうのを発信してって、違うジャンルで取り組んでいかなきゃいけないのかなっていうようなところですかね。1本だろうが2本だろうが別にあの機械で作れるもんなら作りますよと。
父親が創業です。でそれを後継いだ形ですね。一人で仕事をされるのはどうですか？結構楽です。大変なのは間違いなく大変なんでしょうけど、逆に一人でできる範囲のものしかやんないって決めちゃえばそれはそれでいいのかなと。趣味とかって何かあるんですか？週1ジョギングして帰ってきてお酒飲んだりするっていうのが大変楽しくて、会社の特徴とかお伺いしてもいいですか？とにかく古い汎用機しかないもんですから、いわゆる特殊品とか言われているものは作れないんですよ。で作る気もないですし、でそういう意味では量産と言われているネジの機械なので、通常は何万本何十万本何百万本っていうロットが当たり前の中で、うちはそういうロットの縛りなくして、1本だろうが2本だろうが別に機械で作れるもんなら作りますよと。そこの部分が特色というか取り柄というか、なんか気になるようなことがあったら工場見学普通に受け入れておりますので、ぜひ見に来ていただければと思います。一日ありがとうございました。こちらこそです。